皆さんこんにちは。今日は家の、説明と家で何をしているかを発表したいと思います。発表説明したいと思います。では行きます。まず弟さんたちが遊んでいます。こんな感じでね、遊んでいます。メール見てないから。弟さんはね、コウタさんは寝ていますね。で、エイタさんは遊んでいて、クソモモカはなんかしていますね。ママたちは、携帯をやっています。で、私は動画を撮っています。で、これがゲージです。私がやれることは、ネックレスを紹介することです。このネックレスは一番高級です。だから壊したりしないでください。した人は弁償となります。弁償。わかりましたね。わかりました。で、まずこの鉛筆がありますね。この鉛筆を一瞬で消します。消しました。どうでしょうか。消えましたね。どこにもありませんよ。どこにも。ほら、どこにもありませんよ。鉛筆がなくなっちゃいました。では、終わりです。さようなら。ぜひ皆さんも家の紹介、何をしているかを説明、鉛筆消しをやってみてください。では皆さん、ごきげんよう。また見てね。